これも力1個ずつが微妙に、うん、そうそうこれはいけるよ。ありがとうございます。おで入れた後ここターボボタンって押すと超急速充電してくれるから。ああ、うん、そこまで急速じゃなくて、あ、いいんだ、大丈夫です、うん、じゃあ入れっぱなしで、その場合は普通に入れるだけで大丈夫ですか、うん、うん、マイナスからね、マイナスから、そうそうそう、これは全部あるんですか、うん、比較的新しいから。ああ、はい、それではそろそろ時間になります。今日サンデークラスですね、まずは初出場の佐藤選手からこっち、フラグティス時間は2分、コースをオープンします。出走ドライバーはレンタカー、確か前回草レースかなんかに無理やり出てくれたんだ。そうそうそう、さあ今日はレンタカーで参加してくれます。うん、好きなところでいいよ。あの1分間自由に走ってもらって、ベストの2ラップだけ取ります。計測ラインを通ってから1分間だから、自分の好きな位置から、うん、いいよ、今練習だから、うん、何周しても、うん、で準備ができたら教えてください。はい、ポンダーは確認できました。プラクティス終了です。さあ準備できたら教えてください。いつでも行ってます。いいよ、好きなとこからスタートして。どこでもいいんだ。ここから継続したら始まるから。そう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 。オーケー。ああ、いいよ、全然いいよ。うんうん。それではスタートします。スタートって言われたらレースを開始します。レンタカースタート。はい、ここから1分間です。3です。合計タイムが23秒96。タイムアップしました。11秒42、まあ、40秒経過したところ、10秒84、うまくいけばもう一周できます。さあ徐々にタイムアップしてくるファーストドライバー佐藤選手。さらに来る10秒4、これがファイナルラップ。ここまで10秒4、10秒8とつないできている。最終ラップ、うん、最後攻めたか。さあ計測ライン通って、ここでレース終了です。マシンを回収してください。21秒29ですね。1周10秒44が出ています。これが一応自己ベストになる。さあこの調子でいきます。2人目行こうしょう。いいんだよな。次が榎本選手。びっくりした。フラグティススタート。フラグティス時間は2分、コースをオープンします。出走ドライバーは榎本。
プラクティス終了です。はい、それではスタートします。榎本選手。レースを開始します。榎本スタート。入ってきました。8秒89、トップに立ちました。9秒17。さあ4周目8秒962、ここまで8秒8、8秒9と来ている。8秒880、もう一周できます。8秒82です。これがファイナルラップ。最後レース終了です。マシンを回収してください。合計タイム17秒67です。トップに立ちました。さあ最後は村田選手です。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは村田4。さあ村田選手は過去8秒600をマークしたことがあります。コースレコードは、岩田選手が持つ8秒509、これはコースレコードです。アイポンダ OK です。プラクティス終了です。はい、それではスタートします。レースを開始します。村田4スタート。2番手。8秒7を並べてトップに立ちました。8秒72。さあここまで8秒712がベストです。村田選手さあそれを超えた。8秒559、自己ベストです。さああと0秒05でコースレコード。8秒68、これがファイナルか。ああすんだ。はい、村田選手レース終了です。マシンを回収してください。トップに立ちました。いいタイムだからいい。本当に行っちゃったよ。難しい。さあ8秒5出したのはこれまで栗島、村田、小泉、岩田、大勢か。はい、今日はね予選3人でやります。予選は3分間何周できるかを2回やります。じゃあ2時半スタートします。2時半です。
ごめん。俺持ってくるんだよね。ああ、そうなんですよ。本人は出てるからね。なんか忘れちゃった。しっかりやってるか。言ってないよ。
上から下っていうのね、順列をつけたわけだから、それはもう、そうそう、これ、年寄りはね、みんな傷つきたくないから、もう確実に私は何番って言われたくないのよ、何番くらいかなっていうご一緒にいたいんだよね。なるほどです。俺はそう思うんだ。なんかもう、自分教育の教室みたいな、全員並んでゴールみたいな。私、あれ、嫌です、なんかもう、ゾワッとしました。だから見たらいいんじゃないね。あ、そうだ、ね、そう言ってきた。傷つきたくないから。話の流れに言うことだと思う。ゆとりじゃない。なんか甘いの、メロンソーダ飲むとちょっと調子悪いんだよな。はい、お待たせしました。それでは予選1回目スタートします。3人で行います。3分間で何周できるか。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは村田4、榎本、レンタカー。村田は過去21周4秒、榎本くんが20周2秒が自己ベストです。コースレコードは大成選手が持つ21周3秒となっています。はい、榎本くん OK。はい、目立つ選手 OK、 全車 OK です。プラクティス終了です。申し訳ない、安定作戦出たよ。作戦出たよ。これ俺コリウスぐらいだから絶対。はい、並べます。一番前が村田選手、村田、榎本、佐藤の順です。そうです、そうです、そうです、そこです。うん、はい、それでは一回練習で音を聞いてもらいます。これ練習だから走らなくていいからね。それではスタートしますっていう練習です。レースを開始します。練習です。はい、ピーンのタイミングは俺が手で押してるからいつも一緒じゃないです。そうです、最後のレース終了です。マシンを回収してください。さあ、それではスタートします。3分間です。予選1回目、レースを開始します。OK です。今日はマーシャルが手薄ですからね、ミスなく行った方がいいですね。1周目はみんな大丈夫ですね。村田選手がトップ、榎本選手が0秒9後ろにいます。3番手が佐藤選手。はい、大丈夫です。さあ、村田選手と榎本選手は0秒9から1秒ぐらいの差。8秒73ベスト、榎本くんはここまでのベストは9秒0です。40秒経過。さあ、ここで佐藤選手がベスト11秒47、榎本8秒84、突破レースが 1.8 秒。さあ、まもなく時計が1分になるところ、残り時間2分です。全車が、自己ベスト更新ペース、1台こけているセルフマーシャル。さあ、レースは9周目に入っています。榎本くんが自己ベストペースか、いや、ちょっと落ちますね。トップ争いは2秒近い差、1回10秒台だった榎本選手、2番手のマシン。さあ、村田選手は自己ベストと戦っているという状態です。折り返し1分30秒、トップが12周目に入っていきます。イエローの2番手、榎本選手が同じく12周目、3秒5の差。
さあ榎本選手はゴール時点で自己ベストから1秒落ちぐらい、まだ挽回できるのか。大時計はここで2分になります。佐藤君ベスト11秒42、42は予備予選の記録を抜いている、自己ベスト更新しています。さあ残り50秒、ここで村田選手が8秒628ファーストベスト更新です。榎本くんが4秒2後ろにいる。榎本くんは自己ベストと同じ20周2秒回ってくるという予想。残り30秒、さあトップは現在18周目です。この選手が21回ってきます。榎本くんは自己ベストと戦っている。さあ残り15秒、トップが20周目に入った。もう1周あります。榎本くんももう一周ある。あとは何秒で帰ってくるか。残り5秒、ここで3分、榎本ゴール。20周2秒7、これ微妙だな。村田4秒、村田選手21周6秒、自己ベストから1秒落ち。レース終了です。マシンを回収してください。10秒でゴール。榎本くん20周2秒とか、榎本くん0秒1足りず、自己ベスト。はい、今と同じことをもう一回後でやります。じゃあ45分スタートします。45分、予選2回目スタートします。よいしょ。
こっちに出したらブリンブリンだよ。そうそうそう。まあ、すごいですね。うまいけど。さあ、この後45分予選2回目スタートします。またいつの間にか抜けてて、親切な人家やってくれればここに入ってるはず。ああ、ありがとうございます、うんうん、あ、なんかそれっぽいのある。あず、なるほどなるほど。あー、よかった、うん、予備を使わなくてその、あ、これですよかったですね。ありがとうございます。あら。アルチベチョウだ。ニヤの子の仲間ですもんね。ちょっと違うね。そうです、そうです。これなんかすぐ欲しいっちゃうっていうか、まあ、僕が飛びすぎてるせいなんだけど、向きがあるよ。そうじゃないですか、このスプリングをこう当てて、あのね、すぐカットしたら出るよね。マリオコに対して はい、それでは時間になりました。予選2回目いきます。最後です。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースをオープンします。出走ドライバーは村田4、榎本レンタカー。さあ、先ほど村田選手は自己ベストから2秒落ちですね。20周6秒。榎本くんがもうほぼ自己ベストだった。20周2秒。佐藤選手が13周9秒で1回目ゴールしています。はい、榎本君 OK、 村田選手 OK、 全社 OK です。プラクティス終了です。はい、ストレート止まってます。はい、並べます。前から村田、榎本、佐藤選手の順。はい、それではいきます。スタートのタイミングはさっきと一緒、本番です。レースを開始します。さあ、綺麗な佐藤。さあ、まずは村田、榎本、佐藤の順で計測ラインを踏んでいきました。村田選手が8秒台8秒6、榎本9秒フラット、佐藤選手は11秒39、これ自己ベストです。佐藤選手は1周目自己ベストで回ってきた。レースは3周目に入っています。佐藤選手11秒0、自己ベスト更新か。さあ、榎本君が8秒89、また同じ場所だ。セルフマッシュルラインではない。さあ、レースは5周目に入っています。
さあトップ2台、村田榎本は自己ベストペースです。50秒経過したところ、さあ村田選手は自己ベスト8秒5978秒5が出てます。1分経過、残り2分、レースは8周目に入っています。村田榎本の差がちょうど3秒。さあこれ榎本くんベスト8秒82、榎本くん自己ベストです。自己ベストペース。1分20秒経過、レース10周目に入っています。榎本選手が若干差を詰めてきているトップ争い。さあ村田選手は自己ベストと同じ21周4秒ペース。さあ折り返し地点を経過しています。レース13周目に入っています。さあ榎本君ここでベスト8秒81、20周の0秒まで来ています榎本選手。さあ残りちょうど1分。うわあ今度は村津選手が転倒、これでトップが入れ替わる。さあ榎本君がトップに変わりました。村津選手が0秒3後ろ。さあ榎本君は自己ベストもかかっています。榎本ベスト8秒755ですね。自己ベストまであと1000分の3というところ。イエローのカラーリング、このヒートではトップ走っています。榎本選手自己ベストもかかっています。残り20秒。さあ村田選手はトップを追うが 1.5 秒の差。残り間もなく10秒。さあ青時計はここで3分。センターゴール榎本ゴール、レース終了です。マシンを回収してください。20周1秒。村田選手が2回目は20周2秒、佐藤選手が12周0秒でゴール。予選トップは村田選手です。2番手榎本、3番手が佐藤選手。はい、決勝は同じ形式だけど6分間で行います。一発勝負。じゃあ3時スタートします。決勝は3時。レンタカーだった。
からね。正解ではできなかったよな。なのでいっぱい取るしかねえ。ちょっと俺が勝ってるから。これ終わったよ。そしたらみんなにパッと選ぶ。あ、全部終わってますね。まだ終わってない。いやいや、でも本当に一丁した方がいいよ。いけるんだったら、レースなんだから。内側入ったらいいんだから。まあ、いいって言い方がおかしいけどさ。
時に限って予備予選がピークだったりするんだもうね、えのもちゃんのすごいの分かってるから言わなくていいと思うの。自覚あり大丈夫大丈夫すごいスピードつったから俺は余裕だからねはい、それではそろそろ時間です。決勝レースはピスカート間で行います。フラグピス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは村田4、榎本、レンタカー。今日はいいんじゃない。さあ、ナロクラスコースレコードはクリシマ選手が持っている41周2秒です。それに対して村田選手は41周3秒、榎本が39周3秒がこれまでのベスト。はい、それではコースオープンしてます。はい、全車ポンダ OK です。フラクティス終了です。はい、並べます。村田への元佐藤の順です。さあ、スタートのタイミングは一緒です。ただレース時間が6分間になります。それではスタートします。レースを開始します。1周目は大きなトラブルなく計測ラインの3台が通過していく。さあ、トップは村田選手です。榎本選手が続いている。間に佐藤選手を挟んで、ありがとう。30秒経過したところ、さあ村田選手はファーストテスト8秒7、榎本君が8秒8がベスト。40秒経過したところ、レース6周目に入っています。さあ、ここで村田選手が8秒69ベスト。村田選手は十分コースレコードを狙えるペース。榎本君も自己ベストペースです。佐藤君11秒79ベスト。榎本がここでベスト8秒82。突破レースがちょうど 1.5 秒です。さあ、トップ2台は41周ペースです。現在9周目から間もなく10周目に入るところ、ここで村田選手がベスト8秒67。さあ、誰だ。佐藤選手11秒59ベスト。村田選手1周ミスがありました。さあ、榎本君が近づくか。 1.6 秒差突破争い。
さあこれ榎本ベスト8秒82、トッパルス 1.4 秒、差が縮まっている。2分経過、残り4分。さあ再び村田選手がペースを戻してきている。8秒7ぐらいを連発している。16周目に入っています。今村田選手は自己ベストから1秒落ちぐらいです。まだ挽回できると思います。榎本くんは41周ペースなので、このままいけば自己ベスト。ここで榎本ベスト8秒79。さあ試験のとこ1台止まってますし、ね、はい大丈夫です。さあ2分30秒経過、レースは19周目に入っていきました。20周目に入っていく。榎本くんが2秒5後ろ。さあ村田選手はね、1回9秒5っていうのがありましたが、それ以外は全部8秒台でまとめてきている。3分経過。22周目に入っています。榎本くんが若干ペースを落ちたが、それでも自己ベストペースです。40周0秒ペース。はい佐藤君ありがとう。3分30秒になります。3分40秒経過、26周目に入っていく。村田選手は若干ペースが落ちてきている模様。榎本君も若干ペース落ちている。大時計は間もなく4分になります。残り時間が2分、決勝6分間のレース。さあここでベストは佐藤選手10秒85です。レースは29周目に入ってきます。トップ2台はまだ同一周回、その差が4秒2。榎本選手は自己ベストと戦っています。ゴール時点で1秒余裕があるという予想。さあ残り時間90秒。さあ4分45秒経過。榎本君はトップまでは5秒差。村田選手は自己ベストから2秒落ちぐらいのペース。残り時間が1分です。さあホワイト一色スカイライン、村田選手が帰ってきました。36周目、残り5周です。榎本選手とトップとは5秒4、残り5周です。榎本選手、佐藤選手は現在21周目に入ったところ。さあ残り時間がまもなく30秒。はいありがとう。残り20秒、村田選手が39に入りました。残り2周、佐藤選手はもう1周できるかな。残り間もなく10秒。さあ榎本くんが自己ベストに向けてもう1周あるかな。いやこれが最高かな、最後ですね。残りここで6分です。榎本ゴール。榎本40周2秒、自己ベスト。村田4号より村田選手40周5秒、佐藤選手8号。レース終了です。マシンを回収してください。優勝村田選手、2番手が榎本君、3番手が佐藤選手。やっぱ3位だ、うん、初出場で表彰台よ。じゃ間違いないですし、しかも2回しか通ってないですよね、うん、でもせっかくこっち立ったね、向こうで通るんだ。だから自分から遠いところが苦手なんだよ。頭でないな、うん。
はい、それではじゃんけんします。もう今日全員だね。はい、今日はリアのベアリング持ってきました。ここいい。最初はグーで、じゃんけんぽっ。おっと、いっぱい出てきました。ありがとうございます。はい、写真撮りまーす。テーブルのね、油もね。ありがとうございます。